今日は韓国で今人気のポンポンもちもちケース、それの紹介をしたいと思います。私はネットで買ったんですけど、これご存知ですか？ポンポンもちもちケースって言って、いろんなキャラクターのね後ろ姿なんですけど、これ尻尾がね実際にポンポンがついてるんですよ。これ全部可愛くないですか？ふわふわのねポンポンがついてます。でいろんな種類があるんですけど、私が買ったのがまずね多分ミニをイメージしたやつ、そしてなんだっけこのキャラクター、ミニオン、分からずに買っちゃいましたね。でもこのキャラクター今人気で可愛いですよね。でこれは多分ねカカオトークのキャラクターのアピーチじゃないかな、のこの3つです。ちょっと試しにはめてみますね。痛い、どうしよう、汚いな、なんかいつこんなに汚れたんだか。じゃあまずちょっとミニつけてみようかな。すごい可愛くないですかこれ、やばい。ここにねポンポンがついて尻尾ですね。ちょっと今日初めてつけてみたんですけど、やっぱ可愛いですね。他にもこんなに種類があるんで、ぜひおすすめです。ちなみにねインターネット、これじゃない、携帯はどこ、あこっちか。何やってんだ本当に。いつも買って使ってる携帯がこっちなんで、携帯かと思っちゃいました。でねこのポンポンもちもちケースっていうのがこんな風に可愛いのいろいろありますよね。これミッキー、私の買ったミニー、ドラえもん、これあれだモンスターズインクのあれですね。あ違う、トイストーリーのあれか、はっきりしないわ。これもモンスターズインクのあのやつかな。でこれはウォーリーを探せのウォーリーですよね多分。これ私買ったやつ、私が買ったやつ。可愛いのいろいろあるんでね、気に入るのあったらよかったら買ってみてください。でお値段はだいたい1万ウォンぐらいですね、約900円です。安いですよね。以上今人気のポンポンもちもち iPhone ケースでした。